こんばんは、ケンゾーです。いつも動画をご視聴いただき本当にありがとうございます。本日の19時からですかね、バイビットのローンチパッドが行われるムーブトゥアン銘柄のウォーケンなんですが、そのですねウォーケンについての詳細と、実は僕一昨日ぐらいからですね始めておりまして、プレイしてみてまだ 2,3 日しか経ってないんですが、プレイしてみた感想とですね、今後どのようにして稼いでいけばいいのか、こちら大きく分けてですね3点を詳しく解説していきたいと思います。この動画を最後まで見ていただければ、このウォーケンに対するですね期待値っていうものがご理解いただけるかと思いますので、しっかりとですね最後まで見てあなた自身で判断していただければと思います。昨日の動画でもですねご紹介させていただきましたが、ステップウォッチジャパンからですね公式認定していただきまして、昨日からですね先行者利益確定ゲットできるホワイトリストの応募がですね開始しております。いただいたメッセージだったりとか Twitter でのリプライすべて見ておりますので、当選発表までもう少々お待ちいただければと思います。正直なところですね、ニューヨークにはこのようなまだ世に知られていない情報っていうものが多く存在しています。そういった情報をですね僕であればあなたにお伝えすることが可能です。まだ世に知られていない極秘情報で、今後ですね爆益を狙っていきたいあなたはですね、今のうちにポチッとチャンネル登録をお願いいたします。加えてですねドドンと高評価ボタンとベルマーク通知ボタンもオンにしていただけると、よりタイムリーに情報をゲットできるかと思います。さらにですね昨日また少し下落したんですが、仮想通貨市場自体ですね今かなり元気がありません。そんな時はですねやっぱりリスクを分散させていくことがかなり重要になってくるかと思います。現在ですね僕自身仮想通貨はもちろんですが、仮想通貨市場以外でのリスク分散のために稼いでいけるものをですね作成中です。今後ですね仮想通貨市場が今回のように元気がなくても、リスクを分散させてですね稼いでいきたいあなたはですね、概要欄のこちらに僕の公式 LINE がありますので、今のうちにですね追加していただければと思います。作成次第ですね LINE の方にてお伝えしたいと思いますので、もう少々お待ちください。早速ですね本編に入っていきたいと思います。まずですね今回のバイビットのローンチパッドについてお話ししていこうと思います。本日のですね19時からローンチパッドが始まるというところで、1ウォーケントークンはですね 0.0165 ドルというところで、現在が1ドル135円なので 2.2 円ほどになるかと思います。おそらく今回もですね USDT とビットダオでの参加だと思いますので、興味ある方はですねぜひローンチパッドに参加されてみてください。このウォーケンなのですが、一番大きな点はですねアグレットやスウェットコインのように無料で始められることができるというところです。やっぱりですね無料で始められるというところはかなり大きいんではないかなと思っております。このウォーケンのですね期待値が高いポイントとしましては、強力な VC がついているというところです。あのステップにもですね投資していたモーニングスターベンチャーであったりとか、ジェノペッツにも投資しているムーンチェーンキャピタル、あとはですね世界トップクラスの仮想通貨取引所でもあるフォビグローバルなどが VC についているところです。かなりですね熱いんではないかなと思います。このプロジェクト自体がですね期待されている現れなんではないかなと思っております。このウォーケンはですねソラナチェーン上に構築されたプロジェクトになります。ステップンとですねここは同じかと思います。実際のプレイ方法としましては、ウォーケンはですねステップンとは少し違うのですが、なんて言うんでしょう、可愛いキャラクターをですね育てて戦ってトークンを稼いでいくという流れになります。これだとプレイトゥーアンじゃんかと思う方もいらっしゃるかもしれませんが、ムーブトゥーアン要素といたしまして、実際にですね歩いてゲーム内通貨であるジェムをですね稼ぐことができます。そのジェムを使ってキャラクターを育てていくという流れになっております。歩く際にはですねステップのようにスタートボタンを押す必要はなくて、 iPhone で言うとですねヘルスケアと連携しておりますので、歩いた歩数がそのまま反映されているという感じです。この辺はですねスウェットコインと同じかなと思います。冒頭でもお話ししたんですが、無料で始められるというところで、この可愛いキャラクターはですねキャスリートと言われているんですが、このキャスリートがですね1体無料で獲得することができます。僕はですねこのキャスリートを獲得しております。後でですね実際にプレイした映像を見ていこうと思うのですが、今後ですねこのキャスリートのこの上からパワー、スタミナ、スピードがですね重要になってきます。まだですね実装はされていないのですが、今後はマーケットプレイスが利用できるようになりまして、パンツなどをですねキャスリートに履かせてパワーやスタミナ、スピードをですね上げていくことができるようです。はい、では早速ですね実際のプレイ動画を見ていきたいと思います。はい、音声はですね後入れなんですが、こんな感じでですね
対戦をしていくことができます。今回はですね、スピードで、何も知らずにスピードでやってしまったんですが、でこんな感じでですね、ちょっと能力が低いとちょっと押され気味ですよね。こんな感じでですね、負けてしまいます。そうしますと冒険トークン稼げないのですが、こちらが勝ったパターンですね。勝つとですね、こういう風にビクトリーと出まして 0.1 トークンをクライムすることができて、報酬を獲得することができるようになっております。稼ぎ方はですね、主に3つになります。歩いてジェムを獲得しつつ、バトルを繰り返し行いまして、冒険トークンを貯める、レベル上げをしていき、先ほどの歩いてバトルも繰り返し冒険トークンを貯めます。今後ですね、冒険トークンが上場しましたら換金できるようになるという流れになっております。この動画撮影時はですね、知らなかったんですが、いろいろ調べていく上で、バトルする際にはですね、自分の持っているキャスリートのパワー、スタミナ、スピードの値が高いところで対戦をしないと結構の確率で負けてしまいます。僕のキャスリートで言ったらスタミナになるかと思います。負けるとですね、勝った時に獲得できる冒険トークンをですね、獲得することができませんので、できればですね、勝ち続けて冒険トークンを貯めていきたいところではあります。なので現時点で言えることは、以前のステップのように1回でドカーンとたくさん稼げるわけではなくて、コツコツとですね、稼いでいくことができる感じかと思います。ですが実際にですね、本日の19時からバイビットでローンチパッドも始まりますし、スタミナ自体もですね、1個2時間で回復しますので、最初はですね、3個スタミナがありますので、だいたい6時間ですね、3個のスタミナ全てを回復することができます。対戦自体もですね、1回だいたい30秒ぐらいでできるかと思いますので、合計約1分半ですね、1分半あれば終わるので、休憩がてらにですね、サクッとできるのもいいですよね。最低ですね、20冒険トークンあれば送金ができるようになっておりますので、本日から始めて毎日ですね、6時間ごとにプレイして1日ですね、12回できるとなると、1日でだいたい 1.2 ウォーケントークになりますので、日本円で約 2.64 円稼ぐことが現時点では可能になっております。今後はですね、マーケットプレイスも実装されていきますし、そこでですね、パンツを獲得してレベル上げをしていけば、もっとですね、たくさん稼げるようになると思いますので、現時点ではコツコツと歩いて対戦をしてレベル上げをしていくという流れになるかと思います。冒頭でもお話ししましたが、 VC がですね、結構熱いので、期待値もですね、高いと思います。無料で始めることができますので、ぜひ今のうちにですね、参加して先行者利益というものを獲得していっていただければなと思います。今後もですね、このような有益情報を配信していきますので、今のうちにですね、チャンネル登録の方をお願いいたします。さらにですね、何か質問等がありましたら、概要欄のこちらに僕の LINE がありますので、お気軽にですね、メッセージをいただければと思います。今回の動画はですね、以上になります。最後までご視聴いただきありがとうございました。